やあ、刹那圭介だよ。チュールルがポッポーポッポーポッポーコンティニュー。やろう。前回のパート、まあこの変なやつが人間ってことが分かったんと、まあそんくらいもう一回話しかけとこう。前回のパートから結構間が空いたんでね。さっきから何？そんなに私とお友達になりたいな。まあその気持ちもわかるけどさ、もうしょうがないな。そこまで言うなら友達になってあげてもいいか。ただし私の扱いは翼ちゃん的な扱いね。翼ちゃんって誰なん？アイドルか。お前アイドルのあの字もないもんな。そこだけは守ってもらわないと。あんなもんやった。こんなの後ろからついてきたらホラーやで。こんなんマゲコだって、マゲコだって。いつぞやの話になったかな。パート1でさ、後ろについてきたあの女の子、名前忘れたけどさ、なっちゃんだったっけな。なっちゃんって読みよったと思うけど、あの女の子よりも後ろを使いたくないタイプの人間だ。先へ進むぞマギコ。あ、マギコと同類みたいなんか変なやってる。大道芸やってますね。はは、安田大サーカスですよ。ドーン。え、これ僕を、君は僕の踏み台でな。なな、ボールは友達の逆の言葉なんかな、それ。ボールの逆、ボールは友達のさ、逆の言葉やけんな。もう何と言うかな。もう君は僕の踏み台とかひどいもん。デンジャラスやもん。バイオレンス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 。マギコ攻力、マギコ攻力低いぞ、お前。もうちょいやれ、頑張れや。マギとか、目に入ったら痛そう。シラスの尻尾手に入れた。なんなんそれ。何必要なんこれ。HP20 回復って意外といいアイテムやな。もうちょい温存しとこうじゃない。マゲコのマギを使って鍵を開けた。お前の頭、鍵なんかよ。いつつやの斎藤先輩みたいな感じじゃないか。ひっ、なんてことするな。性格、南青山のカリスマ美容師に、翼ちゃんと同じ髪型にしてもらったのに。翼ちゃん、その髪型なんかよ。だとしたら、翼ちゃんも可愛くないタイプの人間に思えてきたんやけど、アイドルか。マゲ系アイドルなんか。なんなんそれ。今ので髪型が変わっちゃったじゃないの。もう乙女心何も分かってないんだから。ごめんって。そんなに消えたし。消えたよ。マギが形が変わったら全身消えてしまう病なんか。マギニャン、ごめん。マギニャンって呼んでる。ニャンってつけるほど可愛げのない猫じゃないよ。もう猫の塊、猫のかけらもない。ああ、まだ世界観このままなんじゃ。まだ似たようなもんがおりそうな気が。なんかおる。なんかすごいんがおる。なにこれ。なんかくれ、にゃー。バキ神様やって。神様だった。なん、待てよ。なんかくれって。シャツの尻尾は、あ、こいつにあげるようじゃないんか、結局のところ。てか、シラス好きかな、猫。魚やけど。魚やけどシラスって小さいイメージがあるんやけど、なんこれ、なにこのギミック、なにこのギミック、こんなギミックある、なんかすごいな。アクションゲームであるまいし。こんなギミックいるん。しかもさっきのところなんもなかったし。こっちか。うわー、めっちゃあるやん、似たようなリフトが。鍵がある。なんかくれ、にゃーんがこれなんではないか。次の入り口に行くんがこれなんだろう。でもって5つあるリフトのうち1つ目で正解当ててしまったよ。もうスラスラ言ってますよ、スラスラ。おっと、阿弥陀くじっぽい。なんかおるし、なんかマギコみたいな、マギコの亜種みたいなのがたくさんおるし、一人一人戦ってさ、あの猫にあげるやつを手に入れろってことかな。このゲームのコントローラーみたいな、エネミーコントローラー、癖のあるコントローラー。左側癖しかないもんこれ。触ったらなんか痛いわ、ボケーって言われそうなんやけど。こんなコントローラー作ってられるか。ほら、マッスルク、マッスル、ゲームは大切に扱いましょうっていうさ、ゲーム実況者の習わしではない。それとは反対のことをやってもらいます。車用ワックス、車用ワックス、なんでゲーム機から車用ワックス出てくるんや。車やないん。
車用ワックスをさ、コントローラーに使ったらあかんと思うんやけどな。しかも説明文なしかよ。何使うんだい。あ、そうだそうだ、シラスのスジップを使っとこ。よし、長期戦に耐えれるようになったんやな。次、頭から足が生えているさ、もうシンメトリーやろうじゃ。春キャベツだったよ。キャベツ感がないよ。てかなんか白い部分が艦隊に見えてしょうがない。艦隊を顔全体に、輪郭全体にかぶっとう感覚やん。知り合いの実況者にそんなんおるよ。艦隊がモチーフのキャラクター実況者さんがおるよ。その人に見せたのか。誰かの気配ってアイテム何、なんなん誰かの気配なん感じたん。吉川さんそんな能力ある。歴戦の勇者なん。説明文結局ないんかい。名前の通りって考えればいいんか。なんなん、誰が見てる、誰が吉川さんのストーカーがおるんか。なんかおるし、頭からフック船長のフックが出とるやつがおるし、持ちやすいなこれ。使えない傘、そりゃ傘じゃないからね。傘として見たらあかんよこいつを。こいつ傘なんかよってなるもん。傘じゃないなこれは。傘じゃこらえ、あらんぼけ。よっしゃ、知らない人の第二ボタンもらった。何の青春これ。青春じゃないぞこんな青春は。説明文結局なしです。こんなに手に入れたけどさ、もう関連性なしなものがばっか手に入ってきよるよ。なんか小さい頃になんか捨てられずに集めてしまったもんばっかやな。そんなコレクション捨てちまえ。家出中の4番ボール。家出中なんこれ。家出してここに住み着いとんか。お前なんで4番なん。不吉やのお前。ほら4番ボール倒したら何が出てくるんじゃお前からは。残りかって何。カトリ線香の使い残りのやつ。そんなゴミじゃねえか。モノゴミじゃねえか。うん、この中にあるんだろう、猫が欲しがるやつ。わー、どうこれ、セーブセーブ、これセーブ。これミスったらさ、食われてさ、バッドエンドとか、You are dead とか出んだろうな。大丈夫なんやろうな。よっしゃ、行くぜ。なんだろうな。もう残りかでもあげようか。ゴミの処理。ああ、いい香り。あ、これ全部あげれるん。結局全部あげれるんかよ。じゃあ、そうやな。ワックスが消してあげよう。さよなら、ワックス。こんなのいらん祝いだ。そうですか。まあ、結局、残りカスの方が欲しかったタイプなんやな。残りカスの方がまだ楽しめたタイプなんやな。変わっとんな。気配あげよう。後ろだ。お前の後ろから誰かが来るのが見える。気をつけろ。出会ったら逃げるんだ。何それ、落とした。一番アイテムじゃないものをあげたら次のステージ進んだよ。ちなみに、あ、何だったんだろうな。もう一つ第二ボタン、何が青春の匂いがするんやけど、ちょっと気になるな。気になるんでやってみます。セーブしとってよかったね。第二ボタン、これはもしや、レイコ様の、よっよっ、やったじゃん、レイコさんの第二ボタンじゃん。誰だよ、レイコ様って誰だよ。じゃあ、気配あげます。よし。ってことは、左の何もなかったところに何かが出てるって話だろ。わかってるよ。ん？あ、これもしかして。あ、そういうことだったんだ。パズルじゃん、パズルっていうか、どうやって、どういうルートで進めばいいかなって感じやな。ちょっとポケモンに似たようなもんあったな、これ。昔のポケモンで。あ、簡単に行けたわ。簡単に行けてしまった。銀色の鍵、ここのやつだったか。セーブしとこ。ピンポーン。ピンポーン。さーて、ここら辺は何があるかな。また似たようなもんだ。結構似たようなもんを押してくるな。これはなんだ？あ、4つあるうち、1つだけ向こう側に行けるやつがあるってことか。来たー !2 つ目。おーっと、軽トラがあるぞ。ピンク色の軽トラ。ボロボロの軽トラが。
ピケタは、うん、噛むな、結構今日。青森の走り屋、走り屋なんこれ。軽ドラで走り屋するんじゃ。オーバーレブでないか。オーバーレブの主人公なんか軽ドラでバトルした時あるんよな、なぜか。積んでるリンゴを下ろせば少しは早く走れるとは思うけど。できれば下ろしたくないんだよな。知らんがな。あ、ワックスここで使うんじゃ。ワックス。今の話からワックスあげようっていう気にならんと思うよ。リンゴが重いからって。ワックスきれいにするやつやけんな。きれいきれいしとけ。え？ワックスくれるの？ありがとう。俺にこれあげるよ。いらねえ。いらねえ。しぼんだもん。いらねえ。まずいやつだろ、これ。何をお前、生ゴミを押し付けてきとんなだ。クセやろ。回復できるし。シラスと同レベルやし、回復できちゃうの、しぼんでも。しぼんでもうまいんじゃ。すごいな、神や。できればしぼんでないやつ欲しかったけどさ。しぼんだやつ食ったら HP 満タンになるんちゃうか。いいね。おっと、世界観変わった。ちょっと、昔のイメージが、つうか、BGM がなんか、なんていうか、カウボーイがおりそうな感じやもんな。受験しに来たのにな、俺。おい、3年目の地下アイドル。またあいつが来る。またこの村を襲いに来るんだわ。そうなったら、まずい食べられるのは私。まだやりたいこといっぱいあるのに。この年になって新しい曲の振り付けを覚えるのもだんだん大変になってきたし。下からお若い世代がどんどんのし上がってくる。それに負けないように今を頑張らなきゃいけない時期なの。大事な時期なの。それなのに。勇気でお前3年目やろ。3年目でお年寄りってなんなん。デビューするんが遅いわ。そんなアイドルはもう芸能界にはいりませんよ。モテませんよ。よっしゃ。なんだこいつ。さっきと付き合ったら夫婦円満の中になりそうなやつがおるし。みんなあいつに殺される。殺されるんだ。俺だってあいつをヒットラインに行きたいよ。でも俺の力じゃどうしようもないんだ。こんな時に都合よく救世主では現れないかななんて考えてながら一日が終わります。お前、私のことを救世主って言いそうなタイプかと思ったらそれでもなかったね。何なんだろう。あいつが来るって、あいつって何、シャーか。赤い彗星が来るんか。助けてください。あなたみたいなジョーちゃんにお願いしてもやっぱり無理だよね、アナーキーブリーフさん。あいつには勝てこないよ。あいつって何、ブリーフまで脅かすって何なん。トランクス派か。トランクス派系って言ってくるんか。それじゃあブリーフは居場所なくなるわな。メガネかけとるやつがおる。小丹田の助教であって。ふむ、いい香りだ。この代わりは紛れもなく女子大生の残りか。ありがとう、それだけ言っておく。そうだ、君にはこれをあげよう。エンジョワイアン持っていきなさい。変態じゃねえか。何お前、関節キス求めてきとんなだ。食べかけのチョコバナナ。いらねえ。やっぱいる。回復できる。しぼんだ青リンゴ使ってから食べかけのチョコバナナは頭回し。できれば食いたくない。HP 回復できるんかよ。このゲームの回復アイテム狂ってるぜ。とりあえず全部見て回ったな。行こうぜ、こいつら掘って行こうぜ。あいつって何か知らないけど行こうぜ。なんかある。何このデザイン性のない。あ、言ってあかんかな。まあいいや。まだあるし、この先ちょっと気になるけど、ここら辺に時間なんでお相手させていただきましょう。ピンポン。破天荒すぎるよこのゲーム。はい、というわけで今回はこの辺で、最後はこの変な顔の前でお会いとさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。仕上げ。
やっと学校終わった。じゃあ早く帰ってパソコンするぜ。今日は何しようかな。そうだ、刹那圭介の動画を見よう。刹那圭介の動画は俺のことをクリックしてるアカウントに飛べるぜ。俺の気持ちがスパーキー。